ガラス造形作家をしております津森秀則と申します。今は東京の八王子市の方でアトリエを構えて制作しております。私の作品のシリーズの中で胎動という作品のシリーズがあるんですけれども、今回はその胎動の作品シリーズを中心に展示させていただいたんですけども、胎動のタイトルの意味合いとして新しいものが生まれてくるという意味合いでつけておりまして、それを自分の中の一つのテーマとして制作いたしました。存在の痕跡のシリーズに関しては最初のそのインスピレーションの元というのが生物が化石になっていく、そういうプロセスだったり、そういう、こう時間の、経過みたいなものが、そのイメージの元になりまして、その土質からガラス質への、移り変わりだったり、その、その造形の部分でも、それが、イメージのとして反映されているんですけども、で今回のその展覧会の存在の痕跡に関しては、空間に対しての動きだったりこう流れっていうものを、より意識して、制作しました。で初期の頃はいろいろこう素材の研究だったり、それをこうなんとかこう形にして、結構手探りな状態で作ってきてたんですけども、やっぱりこう作品作っていく中で、この素材の特徴だったり、より自分がこう意図してこう狙っ、だいぶ意図して作れるようになってきたので、より自分が狙ってこう意図する自分の意図する造形の部分とその素材が見せる、偶然性っていうのを、意図的にこう造形の中に取り入れて、制作することができるようになってきたかなと思います。あと存在の痕跡や胎動や、より自分の中でこの技法や作品に対しての、理解というか展開っていうのが、だいぶできてきたかなっていうのはあります。自分のできる限りを尽くして制作しましたので、ぜひご来場して作品をご覧いただけたら、とてもありがたいです。よろしくお願いします。